まさかあの二人は疲れを知らないのですか？あいつら永久式人造人間の体力は無限なんだよ。いいぞ二人とも。ごはんさんも残る敵を追い詰めていますし、勝てそうですね。モスコ様曰く、今こそプラン X を使う時。プラン X、 ついにあれを。これで終わりです。第三宇宙。終わりだと？ここからが本番だぞ。第七宇宙よ。